皆さんこんばんは、遅くまでご苦労様でございます。この度内閣府特命、大臣を拝命いたしました現場浩一郎です。私の担当は新しい公共少子化対策および男女共同参画でございます。合わせて、内閣の担当大臣として公務員制度改革担当を務めます。まず最初に政策調査会長が閣僚を兼務するということの意味でありますけれども、改めて昨日も政調会長会見で申し上げましたけれども、党内の活発な政策議論と政府与党の一元化された政策意思決定、これを両立をさせる、そういう意味合い、それを担保する、そういう意味合いがあるものというふうに思っております。政治史上初めての試みでありますので、なんとか成功させたいというふうに考えております。次に、公務員制度改革でありますけれども、公務員のあり方については、国民の皆さんの高い関心事項でもございます。特に天下り、そして、縦割り主義、さらには働き方、能力、実績主義、そういうものが徹底されているかとかですね、そういったテーマだと思いますけれども、それらを解決をすることで、公務員の信頼を回復をしていく、あるいは行政コストを適正化をしていく、そういうことに努めてまいりたいというふうに思います。第一段階として現在も国会で審議をされておりますけれども、幹部人事の内閣人事局への一元化を図っていく、そして政治主導のあるべき姿に近づけていくということをしていきたいと思います。次に労働基本権に真正面から取り組んで、労使交渉によって給与を決めると、こういう姿にし、さらには民主党政権になって天下りの斡旋というのを年2500人いたんですけれども、これをやめたということでありますから、一方で定年まで働ける、そういう環境づくりが必要だというふうに思いますので、それらに努めてまいりたいと思います。少子化と男女共同参画、この問題でありますけれども、少子化対策は言うまでもなく日本の根本問題であり、この国の形そのものだというふうに思います。少子化担当としては男性は初めてだということでございますので、これは少子化に限らず男女共同参画でも言えることかもしれませんけれども、突き詰めればこれらの問題は意識改革の問題だと思っておりますので、そういう意味では男性の視点からもですね、この意識改革ということについてしっかりと対応できるようにしていきたいというふうに思います。バランスの取れた子育て支援策、バランスの取れたという意味はいわば現金給付だけではなくて、現物サービス給付というものも上手に組み合わせた対策を取ることによって、子どもを産んで、育てやすい、そういう環境を作っていきたいというふうに思います。また男女共同参画というのはですね、なかなか多くの皆さんにとって、特に男性にとっては自分の問題になってないということがですね、問題なんだろうというふうに思ってまして、政策調査会長を兼ねますので、さまざまな場面というか、あらゆるところでですね、この男女共同参画の視点を取り入れることができるように努めてまいりたいというふうに思っております。最後に新しい公共のことでありますけれども、これは鳩山前総理がですね、居場所と絆と、こういう言葉を使われましたけれども、いわばそのカラーを受け継ぐ形で、菅内閣でも新しい公共というものを重要テーマとして扱っております。私の言葉で申し上げれば、これからの時代はメッシ方向と、
いう時代ではなくて、下肢奉公だと、私を召して公に奉る、そういう時代よりは、下肢奉公、私を活用して、公を豊かにする、それぞれ自らの得意分野、それらを活用して、公をそれぞれ豊かにする、社会貢献をしていく、そういう時代じゃないかというふうに思ってまして、そのためにはですね、寄付税制の拡充など、そのための環境を整えていきたいと思っておりますし、NPO の認定要件の緩和などにも積極的に取り組んでまいりたいというふうに思います。改めて、鳩山内閣政権交代いたしまして、政権交代という大きな変化によって生まれるエネルギーを活用して、仕組みの作り直しを図ったわけでありますけれども、実績を残したと私は思っておりますが、残念ながら普天間の問題と政治のと金の問題で完全に失速をしたということでありますが、この間、新内閣、新しい内閣が生まれたというエネルギー、これを活用して、改めて、仕組みの作り直しの再出発を図っていきたい、菅内閣の一員として、未来への希望を再生するために、精一杯の努力をさせていただきたいと思いますので、皆様もよろしくお願い申し上げたいと思います。私からは以上でございます。はい、じゃあ大谷さん。私が指すんですか。じゃあどうぞ。朝日新聞の山下です。はい。今日は総理から指示があって、はい、具体的にどういうような指示内容だったのか。ですね、ペーパーをいただきましたけれども、一つはですね、天下りの根絶、そして公務員制度の抜本的な改革、新しい公共という考え方、これを広く浸透させる、そのための制度政策の在り方、そういったものについて検討してくれということと、保育所の待機児童の解消を目指すなど、子どもを安心して産み育てられる社会を作る、あとはワークライフバランスと男女共同参画社会を実現すると、この4点であります。どうぞ、どうぞ。はい、先ほどもお話し出た公民制の改革法案ですけど、はい、これはまだ参議院で言ってる方ですけど、これは会議の影響にも関わっている話ですが、公民制の改革担当大臣、はい、この成立に向けたその思いというのは、今国会での、はい、これはですね、衆議院ですでに40数時間審議をし、さらには参議院で20数時間の審議を終えているということでございます。で、担当大臣としてはですね、今国会で、ぜひとも成立をさせてもらいたいと思っておりますが、最終的にはこれは立法府の判断だということで、ございますので、私の立場としては、ぜひとも成立をさせたい、そういう思いでございます。最後一問でお願いします。じゃあ一番前、公務員労働基本権の、はい、社名とお名前お願いします。はい、公務員の労働基本権回復を、はい、大臣は一番割に実現したいという考え方、回復する基本権の葬儀権に含めるという考え方ということを尋ねてきましたけれども、これは確かですね、基本法にですね、3年後ということが書いてございますので、我々としてはですね、今国会で幹部人事の一元化を図る法案を成立をさせて、その後に本格的準備を行い、来年の通常国会に提出できるように頑張りたいと、そう思ってるんですが、そのためにもですね、先ほど申し上げた今国会に提出をしている法案を成立させたいと、そういう思いでございます。はい、現場大臣、どうもありがとうございました。